今回のお茶会はそういえば、以前あなたたちがスネージナヤに来た時は、こんな風にきちんとおもてなしできなかったわね。そんなこと言わないでください、サンドローネさん。こうして座ってお話しすることはできませんでしたが、いつも美味しいお菓子を用意してくださったじゃないですか。あの頃は忙しくしていたから、ごめんなさい。次にあなたたちが来る時は、もっとちゃんともてなしてあげるわ。じゃあ、やっとあなたの作った機械で遊べるんですか？それとこれとは話が別よ。ブーン。実はお父様からできるだけサンドローネ様の邪魔はしないようにと言われてるんです。気にすることはないわ。これからはもっと気軽にアフタヌーンティーを楽しみに来なさい。本当ですか？僕実はずっとあなたにペールスを見ていただきたくて、改良の方向性についてご相談したいと思っていたんです。いいわよ。それこそ私の専門分野だもの。ありがとうございます、サンドローネ様。執行官ってすごく大変なんですか？まあそうとも言えるわ。考慮すべきことが多いのよ。もっとも仕事における不愉快な出来事の多くは同僚が原因だけど。つまり他人との接し方が重要ということですか？ええ、その点においてはリネには何の問題もなさそうね。そんなことはありません。買いかぶりすぎですよ。あなた執行官になりたいの？いや、これは私が聞くべきことじゃないわね。忘れてちょうだい。さあ、僕にはまだ遠い話ですから、もっと後で考えても遅くないはずです。リネが執行官になったら私たちと一緒にいられる時間も減るの？だとしたら僕とリネットも執行官にならなきゃいけないのかな。二人とも後で考えようって言ったでしょ。それにたとえどこへ行こうと僕は二人を置いていったりしない。約束するよ。時々あなたたちが本当に羨ましく感じるわ。ごちそうさまです、サンドローネさん。ごちそうさまです、サンドローネさん。はい、お気をつけて。